私、昨日いいっぱい考えたんだファンにステージの裏側を見せるのはよくないことなのかなっていっぱいいっぱい考えてそれで思ったの確かに私もファンだった頃はキラキラした遥ちゃんしか見てなかったしステージの上って素敵だなってことばっかり思ってたもしその時にステージの裏側を見てたら アイドルも大変なんだなお仕事だもんねって気持ちになって純粋に楽しめなかったかもしれないだからファンにイベントの裏側を見せたくないっていうはるかちゃんたちの気持ちもわかるのうんけど私思うんだファンはただアイドルのキラキラしてる姿を見たいだけじゃないってどういうことえっとね ファンはいつだって大好きなアイドルが一番輝けるように全力で応援したいって思ってるはずなのあ私がそうだからってことなんだけどみのりあのね遥かちゃん昔強風のせいでアスランのイベントが中止になっちゃったことがあったでしょえその時の遥かちゃんステージ裏に帰っていく時に すごく悲しそうな顔をしててその時私思ったんだはるかちゃんがアスランのみんなが笑顔になれるように私も何かできたらいいのにってあの時みのりもあそこにいたんだうん私はこの前の小学校のイベントが初めてでイベントの裏側がどんなに大変なのかみんなと違って分かってないと思う でもメールをくれた人はあの時の私と同じ気持ちなんじゃないかって思うのきっと裏側を見てもううん裏側を見たらもっともっと私たちを応援したいって思ってくれるだからみのりの言いたいことは分かったじゃあでもそれはみのりはそう思う っていうだけだけよねファンはそれぞれ違う考え方を持ってるもし裏側を見たファンが純粋に応援できなくなったらその時はどうするのそそれは <laughs> 頑張るえもしそうなっちゃったらまた純粋に応援してもらえるようにいっぱいいっぱい頑張る配信でいっぱい呼びかけてファンサもして。 キラキラしたところを見せてアイドルとしていろんな形でちゃんと希望を届けるそうしたらもし現実を見ちゃっても胸のキラキラは消えないと思うのいろんな形ってことはまあノープランなのね <laughs> <laughs> みのりちゃんらしいわねご,ごめんなさい今は他に何も思いついてなくて でもスタッフをやってくれる子たちのためにも精一杯頑張るだからみんなで一緒にイベントを作ってみようよきっとファンのみんなにとっても特別な思い出になると思うから <laughs> イベントが成功してアイドルたちの笑顔が見れたら裏側で頑張ったみんなの特別な思い出になるそんなイベントができたら。 みんな最高の気分になれるんじゃないかな私は不安になりすぎたのかなこの選択のせいで私たちを応援してくれるファンが希望を持てなくなったらどうしようってでもみのりは私たちのファンを信じてる現実を見せられたくらいじゃがっかりしない 私たちの笑顔のために現実と向き合ってくれる人たちだって <laughs> そうだねそれなら前向きに考えてみようあほ本当にうん愛梨と雫の意見も聞いて決めようええっとどうかなはるかが言うようよに ファンの考え方はみんな違うわだけどみのりの気持ちもわかる私たちの背中を押したいって思ってくれてるファンがいるなら私もその気持ちに応えたい私もどっちがいいのか悩んでいたんだけどみのりちゃんの言うようにこのイベントを通してファンのみんながもっと私たちを好きになってくれるかもしれないならその可能性に。 かけてみたいって思うの。分かった。それじゃあ、メールをくれた斎藤さんに打診をしてみよう。<laughs> ああみんな、ありがとう。みんな、協力をお願いしたら、もうメールが帰ってきたわ。もう。 それだけ私たちのイベントに前向きでいてくれるのね頼もしいわそれで「よければビデオ通話でミーティングをしませんか?」って言ってくれたのみんながよければ今日やっちゃうのはどうかしら確かにずっとメールでやり取りするより話した方が良さそうだねフパ,パンの人とビデオ通話ちょっと緊張するね何言ってんの イベントに協力してもらうなら毎日顔を合わせることになるのよそれじゃあお願いしますっとあもうつなげてくれてるみたいよあー展開が早いあこんにちははじめまして斎藤彩香ですあここんにちははじめまして斉藤さん桐谷遥です 今回は、イベントの協力を申し出てくださって、本当にありがとうございます。い,いえいえいえ、こちらこそ急な連絡で、怪しいメールに見えちゃうかなと思ってたんですけど。お返事くださって、ありがとうございます。 なんかどっかで見たような光景ねアイドルと話すってなると緊張するよねすっごくわかるなすみませんお待たせしましたもう大丈夫です <laughs> じゃあ早速ですけどいろいろ相談をさせてもらってもいいですかはいなるほど会場は渋谷奥山ビル地下ホールですか キャパは500人でやりたいことは握手会とトークとミニライブとそうなるともうちょっと人手が必要かもしれませんねえっ今は私の友達のももちゃんファンの子が6人いて受付が2人誘導4人現場式を私が担当しようかと思っていたんですけどキャパ500となると誘導の人数はもう少し欲しいですし 握手会やトラブル対応とかも考えるとできればあと10人いや15人は欲しいですなるほど集めたいのは山々なんだけど時期もあって全然集まらないのよね残念だけど入れるお客さんの人数を減らすのはどうそれなら今の人数でもできるんじゃないうん その手もあるけどファンのみんなに聞いてみるのはどうかなん早川さんとの配信の時あったよね力になれることがあったら言ってねっていうコメント<ん>ファンに手伝ってもらうことを決めた今ならこっちから呼びかけてお願いするっていう選択もできるもちろん 斉藤さんみたいに経験者じゃない人を呼ぶと戸惑わせるかもしれないしリスクもあると思うだけどファンはきっと私たちを応援したいって思ってくれてるから力を貸してくれるはずでしょみのり確かにもし他にも斎藤さんや私と同じように考えてくれるファンがいたらうんやろうみんなに呼びかけてみよう 決まりだねそれじゃあイベントの企画内容が整い次第スタッフ募集配信の準備をしよう。ええ。私たちの気持ち精一杯ファンのみんなにつ